どうも、エチダです。はい、今日ですね、こちら、Kis-My-Ft2 の27枚目のシングル、ラブバイアスを、フラゲすることができたので、こちらご紹介していきたいなと思います。まあ、こちらのシングルは、Kis-My-Ft2 の27枚目のシングルであると同時に、現在放送中の玉森さんが主演しているボス恋の、主題歌のね、シングルでもあるということで、まあ、このキスマイのファンの皆さん以外の方も、今回のね、シングルはかなり注目されている方多いんじゃないかなと思います。で、まあ、今回この動画では、こちらね、フラゲしたラブバイアスの商品紹介を、していくと同時にこのねシングルの楽曲解説をざっくりしていきたいなと思います。まあ、なのでぜひゲットされた方もそうじゃない方もこのね CD の感想などコメント欄に書きつつ最後までね楽しんでいただけると嬉しいです。ということでそんな感じで今日も動画やっていきたいなと思います。それでは本編どうぞ。さあ、ということで、Kis-My-Ft2、ラブバイアスご紹介していきたいなと思うんですけども、まあ、今回ですね、まあ、僕はご覧の通り、全形態購入させていただきました。はい。まあ、そのね、全形態購入しましたっていうことなんですけど、これにはね、ちょっと理由がありまして、まあ、というのもね、まあ、僕、もともと通常版1枚だけ予約してたんですよ。まあ、なんかそのね、動画で1枚買って、まあ、紹介すればいいかな、みたいな感じに思ってはいたんですけど、まあ、なんかね、先日、この Twitter をファーって見てたら、今回の Kis-My-Ft2 のファンの皆さんの、このラブバイアスにかける熱量っていうところがすごく高いことに気づいてしまったんですよね。まあ、なんかそのファンの方が言うにはこのね今回のKis-My-Ft2のラブバイアスが売れるかどうかっていうところでなんか今後のねジャニーズ事務所がKis-My-Ft2に対しての力の入れ方っていうところがかなり変わってくるんじゃないかみたいなことだったりとか、まあ、あとその今回のこのシングルも一人で何十枚とか何百枚とか買うんじゃなくてこうたくさんの人がこう全形態だったりとか通常版1枚買ったりとか、まあ、なんかこう一人一人っていうところがたくさん買って頑張るんじゃなくてもうたくさんの人もっと今までキスマイとか聞いたことない人にも今回のラブバイアスっていうシングルがそのボス恋つながりとかで手に取ってもらえるといいよねみたいなことの発信をすごくめちゃくちゃツイッターでしていて、まあ、なんかそれを僕は見た瞬間にちょっとこれは通常版1枚だけ買うのは忍びねえなっていうか、まあ、だってそれこそね僕の視聴者の方の、ね、中でもそのキスマイのファンの方ってたくさんいらっしゃると思うし、あと僕のそのツイッターのフォロワーさんでも結構ね活発に発信されてる方がたくさんいたので、なんかねそういうのを見ちゃうとこう通常版だけ1枚買ってこう動画にするのはなんか違うなっていうか、まあこうね実際通常版1枚だけしか予約はしなかったんですけど、今日ねいざお店に行ってこうラブバイアスが並んでるのを見るとちょっとねこう初回へ買っとこうかなみたいな、初回日もまあ買えないことないしまあねみたいな感じで結果的にこう全形態買っているっていう流れになりました。まあなんでね今回僕がこのラブバイアスを全形態買ったっていうのはもう間違いなくそのキスマイのファンの皆さんのツイッターのこう影響っていうところだと思うし、なんかね僕みたいにこうキスマイのファンの皆さんのそのツイートを見てじゃあ全形態買ってみようかなとかその通常版だけじゃなくて初回も買ってみようかなっていう風にこう実際アクションした方ってたくさんいらっしゃるのかなっていう風に思ったりするので、まあだからそうね何度も言う話にはなるんですけどそのねジャニーズのファンの皆さんの力ってすごいんだなっていう風なところと、あとねそういったツイートを見るとすぐ僕は全形態買いたくなってしまうっていうところでなんかねかなり財布の紐が緩いなっていう風に思っているところです。はい、まあということでまあそんな感じでね買った経緯を話したんですけども、まあ今回ねこのラブバイアスって3形態展開されてるんですけど、なんか実際ねこうラブバイアスボス恋の主題歌買ってみようかな聞いてみようかなっていう風に思った方がどれ買えばいいのかっていうところね実際のところあると思います。でまあこの通常版初回 A 初回 B みたいな感じで展開されてるんですが、まあ、全形態共通で、まあ、ラブバイアスが入ってるのと、あとそのね各形態によってカップリングが違うっていうところで、まああと初回 A に関しては、まあ、ラブバイアスのミュージックビデオがついてますよっていうことと、初回 B に関しては皆さんおなじみキスマイ TV が入っているっていうこと。で、まあ、あと、通常版に関しては、まあ、冒頭に言ったそのシリアルコードっていうのが入っていて、まあ、そのね、シリアルコードを入れると、まあ、この間のね、ライブのトイズのライブ映像が、まあ、4つのうち1つ見れるようになります、みたいな感じなんで、まあ、だからね、ぶっちゃけ、その、キスマイのファンの方は全形態買う方多いと思うんですけど、まあ、そのね、キスマイの特別担当じゃない方が、まあ、ラブバイアス買おうかなっていうふうに思った場合、まあ、その通常版1枚買うのが、まあ、一番いいんじゃないかなと僕は思います。まあ、だってそれこそね、通常版買ってしまえばラブバイアス聴けるし、カップリング聴けるし、あとそのラブバイアスのピアノバージョンっていう、まあ、そのボス恋のラブバイアスの感動的なバージョンみたいなのも聴けるし、あとねそのさっき言ったそのシリアルコードも入力して、まあ、ライブ映像も見れるしみたいな感じで、まあ、そのKis-My-Ft2っていう存在は知ってるんだけどこういざ CD 買ったことないとか、まあ、そのなかなかそこまで手が伸びてなかったよっていう方が、まあ、踏み出す一歩としてかなり通常版はいいんじゃないかなと僕は思っております。
さあということでここからですね、こちらのシングルに収録されている楽曲解説をざっくりとしていきたいなと思います。まあまずラブバイアスからいきたいなと思うんですけども、まあこの楽曲は言わずもがなボス恋の主題歌ということで、まあそのね、僕が初めてこのラブバイアスを聞いた感想としてはかなりこう初速のいい曲だなっていうふうな印象を受けました。まあというのもね、この楽曲はそのドラマの要所要所で流れると同時にかなりこう大事な場面でラブバイアスが使われるっていうことが多いので、まあなんか例えば玉森さんがいます、ナミちゃんがいます、キスしました、ラブバイアス流れるっていう時に、そのラブバイアスの最初のトップスピードっていうのが遅いとその2人がキスしたっていうところが薄れちゃうわけですよ。まあだからこのラブバイアスの一番最初のこのイントロの部分ってかなりこう何かが始まる予感がするというか、まあ皆さんもねこう印象的なイントロだと思いますし、あとそのサビの愛しているっていうところも、まあかなりこう強くガツンと来ることによって、まあそのドラマのこういいアクセントになってるんじゃないかなと僕は思いました。さあということで次に、こちらのカップリングに収録されている3曲をまとめてご紹介したいなと思うんですけども、まず通常版に収録されているビッグウェーブなんですけど、まあ、これはねかなりこうキスマイフット2っぽいっちゃぽいというか、まあこうね誰が聴いてもまあ馴染みやすい楽曲っていうところを、まあ通常版に収録したんじゃないかなみたいな感じの印象を受けました。でまあそして次に初回に収録されているネイキッドなんですけど、まあこの楽曲に関してはねかなりこう好き嫌い分かれるところあるんじゃないかなみたいな風にねぶっちゃけ思ったところはあるんですけど、まあそのねキスマイフット2のまあ2、3年前の若干不遇の時代ってあったじゃないですか。まあなんかそこをまあ知っている人だったりとか、まあそこの期間にしっかりこうキスマイフット2を支えていたファンの人で、まあそしてキスマイフット2自身7人のところもそうですけど、なんかそういったまあ期間あったよねみたいなところをまあ表現しているのがまあネイキッドなのかなみたいなことを思ったりしました。まあこのね公式にも書いてあるんですけど、まあ思い通りにいかない誰しも抱えるそんな憤りやわだかまりといった感情をネイキッド、むき出しの刃のように荒々しくエネルギーを帯びたサウンドに乗せて歌った一曲っていうところで、まあ、そのねキスマイフット2がまあかなりエモーショナルに 2,3 年前のまあ自分たちを歌い上げた一曲みたいなところなのかなと思ったりもしました。まあなんでねその初見で聞いた時は若干あれっていう風に思う方もまあいるとは思うんですけど、なんかその歌詞の意味だったりとか、まあそのサウンドっていうところで、まあキスマイフット2の過去のまあその若干ねちょっと不遇だった時代のところを歌ってるんだなみたいなところの理解までいくと、まあなんかねめちゃくちゃいい曲に見えてくるんじゃないかなと思ったりもします。でまあそして最後に初回 B に収録されているオリジナルカラーなんですけど、まあ、この楽曲ねもう本当めちゃくちゃいい曲です。はい、まあ、とにかくいい曲だし、まあ、僕もねこのカップリングの中では一番好きな曲が、まあ、オリジナルカラーかなっていうふうに思っています。まあなんかそれぐらいねこうキスマイフット2らしいですし、まあ、歌詞もめちゃくちゃいいし、まあ、元気になれるし、まあ、そのラブバイアスのカップリングに収録されているオリジナルカラーって、まあ、隠れ名曲だよねみたいな感じに、まあ、皆さんがねこれから言ってくんじゃないかなと予想してたりもします。まあなんか例えるとするなら負けないでみたいな感じっていうか、なんかそれぐらいこう前向きな曲であるし、まああとそのキスマイがねリスペクトしているスマップの5人が歌ってそうな歌詞だなみたいな印象も若干受けたところあるんで、まあそのサウンドの部分はねかなりキスマイ仕立てにはなってるんですけど、まあそのねスマップイズムを受け継いでるジャニーズはまあキスマイなんだっていうところをねこのオリジナルカラーで示せているのではないかなっていうふうに思うので、まあかなり僕的には好印象だし、まあ本当にめちゃくちゃいい曲だなっていうふうに思っています。はい、本当にねこのオリジナルカラーは歌詞もいいしリズムもいいし、もう本当多分キスマイフット2もいい表情してこの曲歌うんだなみたいなところがね、まあ、本当に頭の中ですぐ映像化ができたので、まあ、ぜひね皆さんもねオリジナルカラーが収録されている初回 B もチェックしていただけると嬉しいです。さあということで今日はですねこちらのキスマイフット2のラブバイアスをご紹介してきたんですけれども、いかがだったでしょうか。まあ冒頭にも言いましたけど、今回のねこのラブバイアスが売れるかどうかっていうところで、まあかなりね今後のジャニーズ事務所のキスマイフット2に対する力の入れ方っていうところがまあ変わるんじゃないかみたいな風にね言われてたりするので、まあ、ぜひね皆さん余裕がある方は、まあ、通常版でもいいのでぜひね手に取っていただけると嬉しいです。まあ本当ねラブバイアス1曲だけで、まあ、1000円の価値全然あると思うし、まあ、通常版に関してはねそれに加えてカップリングとあとピアノバージョンとあと CL コードっていうところが入ってるんで、まあ、本当ねかなりお得な1枚になってるんじゃないかなと思うので、ぜひ通常版1枚だけでもいいんでねチェックしていただけると、まあ、今後のねキスマイフット2の活動っていうところがねかなり変わってくるんじゃないかなと思ってたりもします。はい、まあそんな感じでねぜひ今回のコメント欄っていうところで、まあ、ラブバイアス購入された方の感想だったりとか、まあ、この動画の感想とかもね書いていただけると嬉しいです。はい、まあそんな感じで今日の動画終わりたいなと思うんですけれども、まあ、今週はですね
キスマイフット2ラブバイアス強化週間みたいな感じしようかなと思っているんで、まあ、今回ねこの動画出しましたけど、明日もおそらくキスマイフット2の動画になるんじゃないかなと思います。まあ、本当ね僕ねボス恋めちゃくちゃハマって見てるし、まあ、それにね付随してラブバイアスもめちゃくちゃ僕本当に聴いてて、まあ、本当いい曲だなっていう風に思ってるんで、なんかそのね熱量そのままで動画たくさんお届けしたいなと思ってるんで、ぜひね、楽しみにしていただけると嬉しいです。はい、まあそんな感じで今日の動画終わりたいなと思います。また次回の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。まあ、なんか1週間ぶりに動画撮ったけどね、やっぱりね1本の動画撮るのに1時間ぐらいかかっちゃうのはね、どうにかならんのっすかね。いやほんと YouTube 下手くそになったな。